フェードやるわ。あ、コースなりに、逆ちゃうんですか。ここフック打たなあかんの。いや、こっちから行くんですか。っちから行く。すごい。これはこれは後で拾いましょう。この前うまいこと言ったんやな。嘘。ほんま。あれでこういありがとう。こんなとこまでやったん。どっちだもう。ああ。なんやねん。オッケー。うわ、すごいな。うわー、いけた。飛んでない。右からやね。右からですよ。こうか。高津川、俺乗ってません。ナイス。スリーパットちゃうな。スリーパットか。オッケー。左持っていかれるな。いける。
ったこっちは邪魔やな。さっき言ってこよう。左見て。まっすぐまっすぐです。あれや。よし。ちょっとあるんやな。ありがとう。こ入る。バーディーパット。いやこれ。ゾウさんバーディーパットです。89で抑えたらよかった。こっちはほんだけまっすぐって言わないね。やっぱ最後切れんかったっけ？なんか逆みたいに見えましたね。